はい、そのお願いというのはあちらのための、ちょっとみんなはごめん。今からさ、くしゃみ10連発していい？ちょっとごめん。やべ、ゲボ出そう。やべ、ゲボも出していいか、みんな。初めての現象が起きた。なんだよ、出してくれ、出てくれ。なんだ今途中で急ブレーキがかかった。